戦後、この町を元気づけようということで人工的に作ったお祭りということになります。ですのでできてからまだ64年しか経っていません。いちたらんぐるずやちゅいたれカツオで有名でございますし、土佐の赤牛とか私も好きな柚子のドリンクもありますし、文旦などというものもあります。どうも自分の好きなものだけこう挙げているようでございますが、今日はそれ以外にも、様々なものを出展していただいております。こぼしたら匂い変わるんですか？あの匂いしなくなります。お風呂につけてご白色って言ってない。あの違うんだけど、どれも美味しい。ありがとうございます。こういうレセプションやらせていただくと、一度にもいろんな国々の方々に情報発信をさせていただくことができる、まあ、そういう意味においては非常に有用だったというふうに思いますけどね。やっぱり食べ物が美味しいってのはやっぱみんな思っていただいたんじゃないでしょうかね。それとやっぱりよさこいの発信力はすごいなと思いましたね。やっぱみんなこう思いっきりそれぞれの皆さんに刺さってる感じがしましたね。いい意味で良かったです。